ラブライブスーパースター2期7話、とうとう連チャン会がやってきました。2期になって新キャラを追加する関係でとっても影が薄くなってた連チャン、ついに今回個別会をもらうことに成功しました。ってことで主張しましたところ、あれ、なんだこれ。まあ面白いには面白いけど、これ必要ってのが第一印象でした。ラブライブに出るのにゲーム三昧で支障をきたしてていいのって思ったり、みんなでやったらゲーム依存から抜け出せるってのもあまり納得できず、まあ細けえことはいいんだよ、だってラブライブだから。ってことで来週も楽しみです。来週はお休みだけど。以上、ラブライブスーパースター2期7話のお話でした。